みました。おかず食べたんですけどね、それじゃ足りない。ご飯物が欲しい。どっかで栄養補給しようかな。ということで今日はあまり天候よろしくないですけど、安全運転で頑張っていきたいと思います。行こう。では。森の忍者46歳、もうちょっとで47、遠い異国の地でバイクをしてます。親切なおばさんに声かけられてガソリンスタンドまで行ってます。頑張るぞ。大きい歩道だ。しかもこの先下り最高。日野翔平の気持ちがわかるわ。よいしょ。すいません。後ろなんですけど、なんか踏んだ。ありがとうございました。